た。さあ絶好の珍攻撃。カゴ役満天杯だ。ひもちゃん、ここはプレイヤーの現物を落としていった。さあ役満は目の前だ。プレイヤー上がりきることはできるのか。これは通ってない牌だ。ここは役満を見せてほしい。プレイヤーなかなか上がることができない。ひもちゃん、プレイヤーのリーチを警戒しているのか。頑張れ、応援しているぞ。これは出た。どんな声がこだまする。見せてくれました。プレイヤーの強さばかりが目立つ試合でしたね。プレイヤーまさに大勝利。ヤンペイコドラドラ役満。